はい、皆様こんばんは、ニュージーでーす。飲みに行きまして、この前2日前、昨日か、昨日、はい、昨日行きましてで、みんなで飲んで美味しくて盛り上がって楽しくてうっ2軒行きまして2軒目ではね、お酒飲みながらビール飲みながらカラオケを歌っちゃいまして、おかげで喉がめちゃくそ痛いです。皆様こういう経験ありますか？飲んでなんか楽しくなってカラオケも入れて歌うみたいな、途中からね、8曲目、9曲目ぐらいかな、そのあたりからだんだん声もかすれてきて、予兆はあったんですが、まあ、昨日楽しくて歌い続けました。そしたら、もうガラガラ声で、しばらくきついです。皆様、飲んで、楽しくなって、盛り上がっていいんですけど、カラオケはね、そこでなるだけ挟まない方がいいかもです。よろしくです。